오늘은 집회 시작이고 내일은 끝입니다. はい、今日は集会の始まり、明日でも終わりです。 짧은 시간이지만 여러분들에게 큰 시간이 될 수 있습니다. 短い時間ではありますが、皆さんにとってはとても大きな大いなる時間になると思います。 제가 어릴 때 이상하게 영화를 많이 봤어요. 私は子供の時に不思議とたくさんの映画を見ました。 그 영화를 많이 봤는데 어떤 영화를 봤는가 하니까 どんな映画を見たかと言いますと、 우리나라가 가난하자 했거든 그때요. 当時は韓国はとても貧しい時代でもありました。 6.25 전쟁 나오고 그랬어요. 625朝鮮戦争の後でありましたから。 근데 비 오면 우리 집이 비 새고 이랬어요. で、雨が降りますとやっぱり雨漏れがしました。 그래 나는 이제 어릴 때 막 저 서양의 큰 건물 이런 영화들을 많이 봤어요. そして子供の時に見た映画っていうのは西洋のとても大きなそういう建物のあるそういうものを見ました。 그리고 이제 위인들 이런 얘기 재밌더라고. 그걸 자꾸 이렇게 읽었어요. そして偉人たちの話、そういうのをまた本を通して触れたりしました。 그리고 이제 신앙생활을 시작하면서는 간증집 이런 것들을 많이 읽었어요. で、信仰生活を始めてからは多くの、働き人のお証のものを読みました。 근데 참 신기하죠. でも不思議です。 그런 것들이 다 남아 있어요. でもそういうものが未だに残っているっていうことであります。 우리 렘넌트는 지금 어떻게 이제 시작을 해야 되느냐? じゃあレムナントである皆さんは今後どのように始めればよいのでしょうか。 지금 하고 있는 것들이 다 각인됩니다. 今皆さんがされているすべてのことは刻印されます。 혹시 이상한 사람 만날 수도 있죠. 例えば不思議なおかしい人に出会うかもしれません。 어릴 때 각인된 겁니다. それは実は子供の時に刻印されているからその状態です。 정신 막 이상한 사람 봤죠. 例えば精神的に患っている方々多く見られたと思います。 어릴 때 각인된 겁니다. その方も子供の時に何かが刻印されているからそうなりました。 어떤 사람은 또 큰 일을 하고 어떤 사람은 작은 일을 하고 그렇게 하잖아요. ある人は仕事が大きな仕事を、ある人はまた小さな仕事をしたりします。 어릴 때 각인된 겁니다. その結果もすべて子供の時に刻印されたものによるものであります。 그래서 렘넌트 여러분은 기회입니다. そこでレムナントの皆さんは大きな機会が訪れています。 영적인 힘이 있어야 일본 살릴 수 있습니다. 霊的力、これがあってこそ日本を生かすことができます。 그래서 꼭 아침이나 언제든지 반드시 기도 수첩을 펴고 성경 말씀을 한 절 이렇게 자세히 읽어보세요. で、皆さんは朝起きましたら必ず祈りの手帳を開きまして聖書箇所があると思いますが、それをよく読んでください。 그리고 꼭 이 한 바닥이라도 괜찮으니까 저 위인들 이 글을 읽어보세요. そして1ページでも構いませんので、偉人たちの話を読んだものをそこに感想を書いてみてください。毎日。 그리고 여러분들이 잠깐 이렇게 기도하는 겁니다. そして瞬間皆様は祈りを捧げるのです。 그게 굉장한 결과가 나옵니다. それはとっても大きな結果をもたらすっていうふうに思います。 또 이제 우리 렘넌트 가운데 사회로 나가는 렘넌트 있을 겁니다. そして今度は社会に出ていくレムナントの方々いらっしゃると思います。 그 분야에 책을 많이 읽으세요. その分野の本をたくさん読んでください。 날마다. 毎日。 그리고 그 분야에 하나님 말씀 찾아보세요. そしてその分野に関わる神様の御言葉を探してみてください。 그리고 조금만 기도하세요. そして瞬間また祈るのです。 한 번 체험했는데 一度の体験がです。 다윗이 큰 일을 하게 됐어요. 一度の体験が第サムエル17:35節のように大きな働きをするようになりました。 렘넌트 때 각인된 거는 반드시 나오는데 큰 일에 나오게 됩니다. レムナントの時に刻印されたことは絶対に現れるんですが、大きなことにぶつかった時に現れます。 다윗이 양을 치면서 사자와 곰을 이긴 거예요. ダビデは羊飼いをしながら獅子や熊に打ち勝って勝利しました。 그게 늘 있는 경험이 아닙니다. そういう経験というのはいつものある経験ではありません。 한두 번 있는 경험이었는데 큰 일을 하게 돼요. その一度二度勝ったことが大いなることにつながっていったのです。 렘넌트 때는 한두 번 체험했는데 큰 역사가 일어나요. レムナントの時、一度二度の体験が大いなる見働きとつながります。 렘넌트 여러분들은 중요한 서밋으로 갈 수 있습니다. レムナントの皆様は重要なサミットへと行くことができます。 한 7가지를 서밋으로 갈 수 있어요. それでは約7つほどサミットの方に行くことができます。 모든 것을 볼 때 그리스도라는 안경을 끼고 보세요.
すべての事柄を見るときにキリストという眼鏡をかけて見ていただきたいと思います。 모든 걸 할 때 하나님이라고 하는 단어로 봤습니다. すべての事柄に対して神様っていうその一つの単語を持って見ていきました。 나도 모르는 사이에 복음 서밋 돼 버려요. 自分も知らないうちにその部分が福音サミットになっていきます。 중요하죠. 重要です。 여러분이 뭐 이게 어려운 일 막 생기죠. 皆さんに難しいことっていうのが起きると思います。 이럴 때 그냥 보지 말고 복음의 눈으로 딱 보라. その時は他ではなく福音の目を持って見ていくのです。 그런데 여러분은 복음 서밋이 돼 버려요. すると福音のサミットになっていきます。 사무엘상 17장 29절이죠. 第一サムエル17章29節です。 형들이 골리앗과 싸우겠다고 하니까 막 다윗에게 욕을 했어요. 兄たちがゴリアテと戦うっていうふうにダビデが言ったのでダビデのことを悪く言いました。 그때 다윗이 이렇게 で 말했습니다. もその時ダビデはこう言うんです。 이유가 있다고 얘기했어요. 私には理由がありますっていうふうに大胆にはっきりと言うのです。 여러분이 이 무시를 당할 때 나이 어리다고 무시당하거든요. 皆さんが例えば幼い子供だっていうせいで無視される場合があると思います。 부모님들도 여러분을 어리다고 생각을 한단 말이에요. 親も皆さんを見ていつまでも子供だっていうふうに見てしまいます。 그렇죠. そういうふうに見ると思います。 네가 뭘 아냐 하면서 い 그러죠. やあなたが子供のくせに何がわかるっていうふうに思われるかもしれません。 다 알고 있는데 어른들이 네가 뭘 알아서 그래야 돼요. 実は私も分かっているのに大人は私について知ら 보통 ない。 그렇게 얘기합니다. 普通はそう言います。 다윗이 그런 얘기를 들은 つ 거예요. まりダビデが兄たちからそのように言われていたんです。 여러분들이 그때 조금만 언약을 잡아도 반드시 その時に契約を握るんです。必ず。 어느 날 영적 서밋이 됩니다. するとある日霊的サミットになっています。 꼭 기억하세요. 必ず記憶してください。 랩런트들이 약간 말씀 붙잡고 기도했는데 レブナントが若干御言葉を握って祈りました。 시편 23편 1편에 기도했는데 기도 서밋 돼요. 詩編23編1節のように祈りましたら祈りのサミットになりました。 다윗이 기도의 서밋이 된 거예요. ダビデが祈りのサミットになったのです。 그래 어렵지 않습니다. 難しくありません。 그래서 사자와 곰을 뭐 한 번, 두 번 이렇게 이긴 경험이 있단 말이에요. 例えば獅子、熊に勝ったという経験があるわけです。 이것이 골리앗을 이기는 기능 서밋이 됐어요. その技能っていうのがゴリアテに戦って勝利する技能サミットになりました。 다윗이 이제는 그러고 있다가 내가 이제 뭐 해야 된다는 걸 알았어요. ダビデはじゃあその後、じゃあ私は何をすればいいっていうことが分かるようになります。 양을 칠 때 몰랐는데 목사님의 설교를 듣다가 알은 거예요. 羊飼いをしている時は分からなかったんですが、牧師先生のメッセージを聞いた時に分かったってことになります。 사무엘의 얘기를 듣고 알은 겁니다. サムエルの話を聞いて、つまり何かが来ました。分かったのです。 이날 이후로 문화 서밋이 되었어요. 第一サムエル16章13、この日以来文化サミットになっていきます。 어느 날 다윗이 모든 문화를 이기는 서밋이 뚝 된 거예요. ある日ダビデはすべての文化にまたその頂に立つサミットになったのです。 절대 속지 마세요. 絶対騙されてはいけません。 왜냐하면은 지금 렘넌트 때는 각인이 되는 시간이다. なぜなら今のレムナントの皆さんの時期は刻印がされていく時期であるからです。 예, 각인된 걸로 뿌리 내린다. その刻印によって根を根付いていくのです。 뿌리 내린 걸로 체질됩니다. この根付いた部分が体質になっていきます。 어떤 사람은 보면요, 별것도 아닌데 막 오해하고 있는 사람 많아요. ある人は何でもないことを聞いて誤解したりする人がいます。 근데 그런 사람 만나면 좀 걱정이 되잖아요. 그렇죠? 오해하면 어떡하지? 이래가지고. でそういう人は話すのは話しづらいです。また誤解したらどうしようというふうに思うからです。 또 어떤 사람은 내가 잘못했는데도 이해를 하는 사람이 있어요. でもある人は私の方こそミスして間違ったのに理解してくれる人がいます。 그러면 편하죠? そうするとその人に会うととても楽です。 그렇죠? そうです。 뭔가 얘기하고 싶고 말이에요. 話したくなりますし、 어떤 사람은
그런 거 아닌데 막 오해를 하는 사람 많아요. ある人はそういうつもりで言ってもないのに誤解をしてしまうっていう人がいる。 근데 그게 왜 그런 거니까 어릴 때 각인된 상처예요. それがどうしてそうなったかと言いますと、子供の時に入ってしまった刻印、傷であるからです。 더 문제는 미래가 더 문제예요. その人はもっと問題はその人の未来が問題です。 그러니까 렘도 여러분들이 너무 중요합니다. 지금은 누가 뭐래도 각인되고 있는 시간이다. レムナントの皆さんの時期はとっても大切で、誰が何と言っても刻印されていく最中なんです。 나중에는 운명을 바꿀 수 없을 정도로 뿌리 체질되어 버린다. その刻印が後には運命をもう取り返すことのできないほどもう根付いて体質になってしまうのです。 다윗은 어릴 때 복음을 깨달았는데 나중에 보니까 복음 서밋이 됐어요. ダビデは子供の時にこの福音を悟りました。後に行くと福音サミットになりました。 어릴 때 사람을 조금 이해했는데 영적 서밋이 됐어요. 子供の時に人間を理解した時に霊的サミットになったのです。 하나님 말씀 붙잡고 한두 번 기도하고 또 이제 아침에 기도하고 이렇게 했을 뿐인데 완전히 기도 서밋 됐어요. 神の御言葉を握って朝少しずつ祈っただけなのに祈りのサミットになりました。 근데 이 기회를 놓치지 말아야 됩니다. じゃあこの機会を皆さんは逃してはいけません。 여러분들은 최고의 축복을 받은 렘넌트들입니다. 皆様は最高の祝福を受けたレムナントであるからです。 여러분 부모님들과 또 우리 선교사님들과 많은 중직자들이 여러분을 위해서 기도하고 있는 거예요. なぜなら皆様のご両親をはじめ宣教師の方々、そして多くの住職者の方々が皆さんのために祈ってらっしゃるからです。 이보다 더 큰 축복이 있습니까? これ以上の大きな祝福がどこにあるんでしょうか。 나중에는 바꿀 수 없는 걸로 나와요. 後にはその祝福、その刻印が絶対に何者とも変えられないことになっていきます。 다윗이 조금 오늘이라고 하는 걸 누렸어요. ダビデは若干今日っていう一日を味わいました。 다윗이 조금 말씀 붙잡고 찬양하고 기도하고 했을 뿐인데 하나님은 완전히 정치 서밋으로 만들어주셨어요. ダビデは毎朝御言葉を握って賛美して若干そういうことを毎日やったのに政治サミットにならせたのです。 조금 기도했을 뿐인데 미래가 보이기 시작했어요. 少し祈っただけなのに未来が見えるようになりました。 렘넌트들은 낙심하거나 흔들리지 마세요. 조금만 기다리면 미래가 보입니다. 그냥 미래만 보이는 것이 아니고 미래 서밋이 되죠. 落胆せずにレムナントの皆さん祈ってみてください。未来が見えるだけではなく未来のサミットになっていくのです。 꼭 기억하세요. 必ず記憶していただきたいと思います。 여기 계시는 누구든지 붙잡아야 됩니다. こちらにいらっしゃる皆さんは誰でもこれを握っていかなくてはなりません。 누구든지 내 것을 붙잡아야 돼요. 誰でも私のものとして握っていかなくてはなりません。 저는 내린 방법이 전에는 정식기도 했어요. 私が決断とまた結論を下したのは以前は帝国祈りというものをやっていました。 지금은 안 합니다. 今はやっていません。 전에는 이렇게 내가 성경을 펴고 읽는 시간이 있었어요. 前は聖書を開いて読む時間というのを特別に持っていたんです。 지금은 안 합니다. 今はやっていません。 성경 한 구절을 붙잡고 24 합니다. ただ聖書一箇所そこを握って24時ずっと祈ります。 저는 그렇게 합니다. そのようにやっています。 예, 기도도 내가 모든 여러분 생각나는 것, 떠오르는 것, 보는 것 모든 것을 기도로 연결시킵니다. 祈りというのも皆さんのこともはじめ自分が頭の中に浮かぶすべてのことをつなげてやっていきます。 렘넌트들은 한두 번 체험했는데 나중에는 큰 것으로 나와요. レムナントは一度二度の体験が後に大きなことにつながって現れます。 언제 말입니까? じゃあいつ現れるんでしょうか。 하나님께서 준비하신 것은 따로 있습니다. 神様が備えてくださったことをそれは別にあるっていうことです。 이때 승리할 수 있어요. その時勝利することができます。 성도님들과 렘넌트들이 하나님의 언약 붙잡고 조금 있었을 뿐인데 반드시 이 시간표가 와요. レムナントと信徒が神の契約を握って祈っていただけなのに必ず神様の別のものが与えられる時っていうのが来るのです。 이때 승리합니다. この時に勝利するようになります。 뭡니까? どういうことでしょうか。
골리앗이 쳐들어온 거예요. ゴリアテが入ってきました。 절호의 찬스가 온 겁니다. 絶好のチャンスが来たわけです。 쉽게 말하면 골리앗을 아무도 이길 수 없는데 다윗은 쉽게 이길 수 있습니다. わかりやすく言えば誰もがゴリアテを恐れていたんですが、ダビデにとってはとても楽勝な人であったのです。 자, 이게 다 합쳐져 가지고 온 거예요. この7つの部分が全て合わされてきたっていうことです。 다른 사람은 굉장히 어려운데 여러분은 굉장히 쉽게 풀리는 거예요. 他の人にとってはとっても難しい問題が皆さんは簡単にそれをほどくことができるのです。 다른 사람 막 힘들게 해도 지는데요. 여러분은 쉽게 이기는 겁니다. 他の人は大変努力して何かやっても勝てられないのに皆さんは簡単にそれに勝てる、そういう時が来るのです。 렘넌트들이 지금 이래 잘하고 있습니다만은 이 렘넌트들이 밖에 나갔을 때 큰 일을 당하면 승리하는 거예요. レムナントの皆さんが今このように育てられているこの姿が外に出て荒波に絶対に打ち勝てるようになるっていうことであります。 이 하나님의 말씀이 얼마나 대단한 거니까요. 여러분이 가보면 승리를 하는 겁니다. この神の御言葉がどれほど大いなるものか、行けば勝利するようになっています。 사울 왕이 여러 번 다윗을 죽이려고 했어요. サウルを幾度もダビデを殺そうとしました。 실제 무섭죠. 実際的にいつも死に追われているわけですから怖い 여러분 です。 어떤 친구가 나를 죽이려고 해도 무서운데 왕이 말이에요. 例えばある友人が私を殺そうとしてもすごく恐ろしいのに、時代の王が自分を殺そうとしている。 저는 옛날에 저 광주라고 하는 그 지역에 사는데 내 호텔이 베란다가 있어요. 私がこの間광주っていう地域で泊まるようになったんですが、ホテルにベランダがありました。 예, 저쪽에도 이게 복도 같은 데 있는데 그 사람이 싸고 나를 계속 내 방을 계속 쳐다보는 거예요. 例えば向こう側に廊下があるとしたら、そちらにある人がずっと私をこう見てるような感じがしたのです。 이상한 거예요. だからおかしいなっていうふうに思いました。 그런데도 그런데 잠이 안 와. その人はそうしたその素振りを見ただけでその日眠れなかったんです。 아니나 다를까 새벽 2시인가 됐는데 전화가 왔어요. 案の定その日の、深夜2時ぐらいに電話がかかってきたのです。 내가 이제 호텔 전화를 받으니까 목사님 접니다 이러는 거예요. で電話を受けたら、牧師先生私ですっていうふうに誰かが言うわけです。 그렇게 말하는데 보니까 말투가 이제 광주 사람이에요. でその喋り方っていうのはその訛りがあって광주の人だなっていうふうに分かりました。 누굽니까 이랬어요. でどちら様ですかっていうふうに尋ねたら、 아 제가 지금 가서 말씀드리겠다 이러는 거예요. いや私が 새벽 2시인데 そちらに行ってお話ししますっていうふうに深夜2時なのに、 순간적으로 이상한 게 딱 들더라니까요. 瞬間私はこれはしまったなっていうふうに思いました。 내가 순간적으로 나도 모르게 각인된 거 나와. 瞬間私自身も何か刻印されてると思うんですが、それがぴょっと出ました。 만약 이게 오면 뭘로 조지지? もしこの人が来たら私は何の武器を持ってこう戦おうかなっていうことを、 네, 이런 거 많이 했거든요. 私がまあこう振るっていう人に倒す方法は 순간적으로 그런 생각이 들더라니까요. かなりの戦略がありますから、瞬間的にそう思いました。 그래 아차 하고 이제 로비로 전화를 했어요. で瞬間その時にロビーの方にフロントに電話をしました。 아니 누가 내 방에 온다는데 누구냐고 물었어요. 誰かが今のこの時間帯に私の部屋に来るそうなんですが、どちら 그때 か 이 わかり 사람이 ますか？ 이제 엘리베이터가 맞으면 안 내려간 거예요. そしたらちょうどその時電話をかけてる最中にエレベーターが動かなかったわけです。 그렇게 기다리고 있었는데 이 사람이 가서 물어보니까 도망가더래요. そしたらその間にこの係の人が聞きに行った時に逃げていなかったっていうことです。 그래 했는데요. 내가 그날 밤에 못 잤어요. じゃあその事件一つでも私は夜全く眠れませんでした。 이 사울 왕이 다윗을 죽이려고 창을 2번이나 던졌어요. このサウル王はダビデを殺すために槍を2回も投げたのです。 그리고 자객을 보냈어요. そして他の者をやらしたわけです。殺しに行く人を。 이 다윗이 굴에 숨어 있다는 정보를 받고 굴까지 군인들 데리고 잡으러 갔어요. また今度はダビデはある洞窟に今逃げているってことを情報が入ったので、軍人を連れてそこにまた捕らえに行きました。 저 산에도 숨어 있다는 걸 알고 산에 군인들 몇천 명 데리고 잡으러 갔어요. そして山にもダビデがいますよっていうことを情報を聞いて、何千人もの兵士を連れて行ったわけです。 다윗은 그때마다 담대히 승리했습니다. ダビデはその都度その都度大胆に立ちました。 이 악한 신하들이 계속 사울 왕의 마음을 어렵게 만듭니다. この悪質な家臣たちがサウル王の心を本当に惑わしていきました。 사울 왕이 다윗을 죽이려고 했지만은
악한 신하들이 말려야 되는데 계속 죽여야 된다고 얘기했어요. サウル王がダビデを殺そうとしましたけれども、悪いその家臣たちがいて、それを続けて殺すようにそうしたわけです。 렘넌트들은 어려운 세상으로 나가야 됩니다. レムナントの皆さん、難しい時代、社会に出ていくと思います。 확실합니다. 지금 받은 언약 가지고 이길 수 있습니다. でも私は確信します。今握っているその契約を持って勝利することができます。それを刻印させてください。 매일 각인시키세요. 毎日刻印をすることです。 하나님이 준비하신 장소 따로 있습니다. 神様が皆さんのために備えた場所が別にあるのです。 이 다윗이 개인 위기를 많이 당했어요. ダビデは個人的な個人の危機たくさん 알고 봤더니 그곳에는 하나님이 다윗을 파송하는 현장이었어요. でもその個人の危機の場所がダビデを派遣する場所であったのです。 그리고 국가 위기 여러 번 왔어요. そして国家の危機が幾度も来ました。 이때마다 하나님은 다윗을 보내가지고 승리하게 만들었어요. この度に主はダビデを使わし勝利へと導きます。 그러니까 잘 안 보세요, 여러분. 조금 했을 뿐인데. よく見てください。ゾロの7つ、瞬間ちょっとずつしかやっていないのです。 렘넌트들은 주일날 가서 목사님 설교를 자세히 들으세요. レムナントの皆さんは日曜日教会に行って牧師聖書のメッセージをよく聞いてください。 자꾸 좋아하는 여학생 왔나 안 왔나 그것만 늘 살피지 말고 教会に自分の片思いや好きな女の子が来たかな来ていないかなっていうことを皆さん探すことなく。 또 여학생들도 보면요 안 보는 것이 다 봐요 이렇게. でも女子学生も実はそうしてないふりをしながら、猫をかぶってじっと見ています。自分の好きな男の子を。 하나님 말씀을 자세히 들으란 말이에요. で、神の御言葉をよく聞くことです。 그리고 성경 말씀 있잖아요. 자세히 보세요. そしてその本文の聖書箇所よく見るべきです。 그때 각인돼요. なぜならそのよく見ている最中に刻印されます。 그리고 렘넌트들은 반드시 깊은 포럼하세요. そしてレムナントは必ず深いフォーラムしてください。 그때 각인돼요. その時フォーラム、この刻印されるからです。 그리고 그 언약 붙잡고 조금만 기도했는데 여러분들이 서밋이 돼버린 で、そ 거예요. の契約をちょっと握ってるだけなのに、祈っただけなのにサミットになっていきます。 왜냐? 하나님 뜻입니다. なぜならこれは神の御心です。 누가 이렇게 말합니다. 誰かがこう語りました。 다윗이 어떻게 해서 그래 서밋이 됐을까요? ダビデはどうやってそうやってサミットになれたんですかっていうことを。 아닙니다. 違います。 하나님이 다윗을 서밋으로 준비하셨기 때문입니다. 実は神が最初からダビデをサミットとして備えてくださったのです。 하나님이 우리 렘넌트들을 서밋으로 준비하고 계시는 겁니다. 神はレムナントである皆様をサミットとして備えてくださいました。 후대들이 위기 빠졌을 때 인생 말년에도 능히 이겼습니다. この次の世代が危機に置かれた時にも人生の終末も十分に打ち勝ったのです。 하나님은 하나님이 준비하신 그 장소, 그 때가 있습니다만은 하나님께서 준비하신 그 일을 위해서 여러분을 준비하신 겁니다. 神が別に備えたその場所、その時もあるんですが、その働きのために皆さんを備えました。 렘넌트 7명이 나와서 교회 살리는 일을 했어요. レムナント7人が起こされて教会を生かす運動をしたのです。 렘넌트들은 지금부터 진짜로 교회를 위해서 기도해라. レムナントの皆さんは今から本当に教会のために祈ってください。 렘넌트들은 다른 사람처럼 하지 말고 선교사님들을 위해서 기도해라. レムナントの皆さんは他の人よりではなく宣教師のために本当に祈ってください。 어느 정도 하면 되겠냐? どの程度祈ればよいのか。 선교사님이 여러분을 위해서 기도할 정도로만 해라. 宣教師の方が皆さんのために祈ろうっていう気になれるくらい皆さんが祈るのです。 아까 박주영 렘넌트가 지난주에 날 찾아왔댔어요. 先ほどパクチュンレムナントにお会いしましたけれども、先週も私のところに来ました。 오늘 또 찾아왔어. 今日もまた来ましたけれども、 왜 찾아왔냐 했더니 선물 주려고 찾아왔대. どうしてかって言いますと、あるプレゼントがありますということでした。 아주 잘하는 일입니다. 그거는. それはとても素晴らしいことを 왜냐 皆さんがしてくださいました。 기도하게 되지. なぜならそういう
ことによって祈るようになるからです。 여러분 목사님들이 뭐 넥타이가 없어 여러분 넥타이 갖다 좋아하는 줄 압니까? 아닙니다. 牧師先生方がネクタイがないから皆さんがネクタイプレゼントしてくれて嬉しいんでしょうか。違います。 뭐 선교사님들이 밥 먹을 때 없어서 여러분이 밥 사주는 걸 좋아합니까? 아닙니다. 宣教師の方々が食事ができないから皆さんのもてなしに対していつも期待するんでしょうか。違います。 여러분을 놓고 기도하게 돼요. それらのことすべてが皆さんのために祈るようになっていきます。 제일 바보가 누구냐? 성도 중지자 중에 제일 바보가 누구냐? 목회자의 가슴에 기도가 나오지 않게 만들고 목회자의 가슴에 상처를 주는 것은 가장 잘못하는 거예요. 一番悪い信徒や住職者は誰かと言いますと、牧師先生方の胸に傷、または祈りが出てこれないような状況にさせることが一番よくありません。 그보다도 나쁜 일은 없어요. それ以上に悪いことはないと思います。 사도 요한이 가이오에게 뭐라고 하는지 압니까? 사랑하는 자여. 使徒ヨハネはガイオに対して愛する者よっていうふうに言いました。 바울이 뭐라고 했는지 압니까? パウロは何と言ったんでしょうか。 내가 너희를 위하여 항상 감사하며 私はあなた方のためにいつも感謝している。 기도할 때마다 감사하며 祈るたびに感謝しているっていうふうに言っていました。 여러분 저는 24시 기도하는데요. 기도하면은 걱정되는 사람이 있어요. 私は24時祈っていますけれども、祈ろうとするとすごく心配になる対象がいます。 기도하면 감사 나오는 사람이 있어요. でも祈るとすごく感謝するようになる人がいます。 렘넌트 7명의 특징이 뭐냐? 주의 종들이 놓고 정말 마음에 담고 기도했다는 거예요. レムナント7人の特徴は主の絞りの方々がその7人を考えたときに本当に胸に抱いて祈れるようになったということであります。 알아들었죠? それをよくお分かりだと思います。 렘넌트는 앞으로 자라서 교회를 살릴 것이다. レムナントは今後育てられ教会を生かせるようになると思います。 렘넌트는 단순하게 국가만 살리는 것이 아닙니다. 전 기성세대들이 불신앙에 빠져 있습니다. レムナントは国家を生かすだけではなく、既成世代、大人の方々がこのように不信仰に陥っています。 사회 살리는 일을 해야 돼요. なので社会を生かす働きをしていかなければなりません。 일본에서 태어나서 자라면 무조건 우상각인데요. 日本に生まれて育てられる 그렇죠. と、とにかく偶像、刻印されています。 편지로라도 한번 보고문 전화해서 아베 총리께서 우상숭배가 뭔지 모르거든요. 一度手紙を送ってみてください。安倍総理は偶像崇拝わからない方です。 일본에 우상이 많아지면 어떻게 된다는 걸 모르거든요. また日本に偶像が増えるとどうなるかわからない方です。 그래서 다윗처럼 우상을 막을 성전 건축해라. なのでダビデのように偶像を止める神殿建築をしなければなりません。 여러분이 이게 딱 각인되도록 기도해야 돼요. これらが祈るとき刻印されるように祈るべきです。 어느 날 시간표가 옵니다. ある日必ず時刻表が来るからです。 어느 날 현장 만나게 됩니다. ある日必ず現場に会うようになります。 어느 날 중요한 일을 만나게 あ 됩니다. る日必ず重要な出来事に会うようになります。 그때 하나님은 여러분을 쓰실 겁니다. その時主は皆さんを用いるでしょう。 저는요 여러분 만날 때 기도했어요. 私は皆さんの時に祈りました。 그때 믿음도 없었는데 기도했어요. 信仰もありませんでしたけれども祈ることをしました。 세 가지 기도했어요. 3つのことを祈りました。 하나님 왜 어른들은 교회에서 쓸데없는 말을 하면서 싸웁니까? どうして大人の方々は教会でいらない事柄の中で戦っているんでしょうか。 능력 회복하게 ど 주옵소서. うか本当の力を回復することができますように。 왜 많은 사람들이 돈이 없다고 가난하다고 고민합니까? なぜ多くの人々はお金がないと貧しいと心配しているんでしょうか。 하나님 나에게 힘을 주옵소서. 私にどうか力を与えてください。 왜 하나님의 사람들이 가장 쉬운 전도를 어렵다고 な 말합니까? ぜ神の者たちが一番簡単なこの伝道が難しいと言ってるんでしょうか。 전도의 정인 되게 ど 하옵소서. うか伝道の証人となりますように。 그대로 응답하세요. その通りに答えられています。 어릴 때. 子供の時の 이 祈り、 너무 중요한 시간이에요. すごく重要な時期です。 선교사님들이 중위자분들이 렘넌트를 위해서 일한다는 건 여러분은요 너무너무 잘하시고 너무너무 축복받을 일이에요. 宣教師の方々をはじめ住職者の方々がレムナントのために献身されていることはとっても大事なことで、とっても大いなることをされています。 때로는 얘들이 흔들릴 수 있습니다. 걱정하지 마세요. 時には揺れてしまう時あると思います。でも心配はいりません。 때로는 무너질 때 있어요. 걱정하지 마세요. 時にはまたスランプにまたは崩れる時もある。でも心配はいらないのです。 제가 정인 아닙니까? なぜなら私が証人です。
제가 어떤 증인인 줄 압니까? 私がどんな証人であるか分かりますか？ 아무리 못난 놈도 복음이면 된다. 私はどんなに愚かなものも福音であればできるっていう証人です。 아무 배경 없어도 오직 복음이면 된다. 증인. 何の背景がなくてもただ福音であれば証人となれる。 너무너무 능력 없는 놈도 하나님의 자녀 될 수 있다. どんなに無能なものでも神のものであるならば大丈夫だっていうこと証人です。 증인이요. その証人です。 그래서 제가 렘넌트 운동을 하기로 했어요. だから私はレムナント運動をするってことになりました。 20년 전에 결심했는데 지금 이렇게 이제 전 세계 렘넌트 일어나고 있어요. その20年前の決心が今全世界中にレムナントが起きるようになったのです。 이날 이후로 第1サムエル16章13節です。この日以来となっています。 여호와의 신에 크게 감동되니라. 神の霊に激しく、また神の霊が激しく望まれたと記録されています。 다윗이 이날 이후로 여호와의 신에 크게 감동되니라. ダビデはこの日以来、主の霊に激しく、それが激しく望まれることになりました。 왜냐? なぜなら、 세상 것으로는 세상 살릴 수 없기 때문입니다. 世の力で世を生かすことは絶対不可能です。 세상 지식으로는 세상 지식인 살릴 수 없기 때문입니다. 世の中の知識では世の中の知識人を生かすことはできません。 돈 가지고는 영적 문제 해결할 수 없기 때문입니다. お金では霊的問題を解決することはできません。 여호와의 신에 크게 감동되니라. 主の霊が激しく下ったっていうことです。 언제 말입니까? いつでしょうか？ 하나님의 언약의 말씀을 듣고 결단하는 그날 이후로 여호와의 신에 크게 감동되니라. 神の御言葉を聞いて祈りながら決断するとき、その時主の霊が激しく下ります。 목사님 저는 기도를 잘 못하겠는데요. 이런 사람이 있어요. 先生、私はよく祈れませんという方いらっしゃいます。 눈으로 보는 거 目で見ること、 기도하세요. それを祈ってください。 여러분이 듣는 거 기도하세요. 皆様が聞こえることをそれを祈ってください。 여러분이 말을 하게 됩니다. また皆様お話をすると思います。 소리 내어서 기도하면 더 좋습니다. また音に出して祈ることをもっと素晴らしいと思います。 여러분이 생각하는 거 각인됩니다. 皆さんの考えそのまんま刻印されます。 하나님은 여러분을 준비하시기 때문입니다. なぜなら神様は皆さんを備えてくださったからです。 그래서 저는 렘넌트에게 마지막으로 말하고 싶습니다. そこで私は最後にレムナントの皆さんに語りたいです。 내일 중요한 사명에 관한 그 강의 남았습니다만은 오늘 여러분 말하고 싶은 거는 여러분 렘넌트들 성공해라 그렇게 말하고 싶지 않습니다. 明日重要な使命の部分が残っていますが、私は皆さんに成功してくださいっていうふうには語りたくありません。 성공할 거니까. なぜなら成功は当たり前のように来るからです。 하나님이 준비해 놓으신 것을 찾아라. 神様が皆さんのために備えたそれを見つけてください。 여호와께서 만드신 나를 회복시켜라. 主が作られた私を回復していくことです。 여호와께서 원하시는 현장으로 가라. 主が望まれる現場に行くことです。 그러면 됩니다. それで十分だと思います。 그래서 응답 받을 거니까 준비하세요. 必ず答えられますから準備してください。 응답 받은 거하고 응답 받을 거하고 확실하다면 똑같은 감사 나와요. 答えられることとすでに答えられたっていう確信のあることはそれは同じです。 그게 우리 이 어린 렘넌트들이요. 이제 얼마나 큰 축복 받을 건가는 본인들도 모릅니다. この小さなレムナントたちはどれほど本人たちが大きな祝福を受けるかっていうことはまだ分かりません。 어릴 때 요셉 다윗이 그렇게 총리가 되고 왕이 될 것이라고는 생각을 잘 못했습니다. この子供の時にヨセフやダビデが総理になるとか王になるっていうことは全く考えてもなかったことです。 그런데 되어졌어요. でも王にまたそのようになりました。 하나님은 시대마다 렘넌트를 일으켜서 언제든지 세상을 살렸습니다. 神様は時代ごとにレムナントを起こして世の中を生かしたのです。 여기에는 일본 살릴 렘넌트들이 참석해 있다. こちらには日本を生かすレムナントたちが参加されています。 반드시 이 언약은 성취될 것입니다. 必ずこの契約は成就されます。 우리 옆에 사람 축복합시다. お隣の方を祝福してください。 당신은 일본 살릴 렘넌트입니다. あなたは日本を生かすレムナントです。 한 번 더 일본은
세계 살릴 국가가 될 것입니다. 日本は世界を生かす国家になります。 기도하겠습니다. 하나님께 감사드립니다. 神様感謝します。 오늘이 바로 그날이 되게 今日 하옵소서. がまさにその日となりますように、 우리 렘넌트들이 세상 나갔을 때 능히 승리하게 해 주실 줄 믿습니다. 私たちレムナントが世に出た時には十分に勝つことができるように願います。 하나님이 원하시는 그 일을 하게 하실 줄 확신합니다. 神様のお望みのその働きができるようにと確信し 언약 ます。 붙잡고 영적 서밋 때는 기도의 힘을 누리게 해 주옵소서. 契約を握る霊的サミットになれるその祈りの力を味わうことができますように。 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. イエス・キリストの皆によってお祈りします。アーメン。